ムラさんありがとう。ハート寝起き何分ですか、受ける。え、もう1時2時間とか言うて1時間2時間2時間2時間文ちゃん、マスノリさん、モカジさん、サンソンさん、ありがとう。ハート虚無感ある、やばいじゃん。そんな虚無感ありました。ミーさん花束、サンソンさんハート、コバさんハートありがとう。失礼じゃない、寝起き2時間の人に寝起き何分ですかって聞いたりさ、もう希望に満ち溢れてる人にさ、虚無感ある、失礼よ。ウケる。どっこさん天ありがとう。ひなととらさん、まさやさん、シルボアさんありがとう。ハートにこのホットココア、沼ひと筋さんかわいいありがとう。カンさん、コバさん、平成天狗さん、ひとみちゃんハートありがとう。ソニチ天ありがとう。もう爆睡だよ。マシャさんハートありがとう。寒くないか、リコチ。寒くない。さっき春雨スープを食べてて、そう春雨スープ食べてもう暑い今。マシャさんハート、ひまわり29さん、ワードさん、バラ、フォーユーさんハート、レオネさん、まさのりさん、カニフミオさんハートありがとう。月曜代表できるかも。そんなに私の顔疲れ切ってます。そうかもしれん。バンボシさん、レオーネさんありがとう。ハート、いや全然疲れてないよ。コバさんハートありがとう。まだか。私さ、今日からなんかショールームのあのイベントが始まるじゃないですか。楽しみって思って、でもまだ始まってないんだ。サバトラネコおじさん本当ありがとう。だってなんか最近推しですみたいなコメントあったよね。ありがとう、推してくれてありがとう。最近ファンですだって、嬉しい、ありがとう。ファンになってくれてありがとう。たけさん、バンボシさんありがとう。コバさん、サバトラネコおじ、カーボーさんハート、ヤギシャン、パタパタありがとう。イベント15時からなんだ、なるほどね、まだまだだね。出るん角度、まあみんな出とる、みんな土俵に立ってるから。やっほー、私はこの配信でメイクをしていくよ。もうねかなり目覚めてるから。コバさん天ありがとう。ナベさんハートありがとう。勉強になりましたか？ちゃんと勉強してください、ちゃんと学んでください。小型ペンギンさんありがとう。ホットココア、でも私ラブミードゥさんの占いめっちゃ気になる、ていうか占いしたいんですよ。だから本当にと占い番組出れたらいいなと思うけど、みんながいてくれたら。アイスレモンさんパタパタ、コタペンギンさんホットココア、え、なんかカフェオレかなんか入れようかな。モーユーザーさんありがとう。火をつけてみた。ラブミードゥさんロン毛の、そうロン毛の。ボヤッキーさんパタパタありがとう。あやかちゃんバラありがとう。コバさんホットココアありがとう。あやかちゃんハートありがとう。あははははは、優しい。リコチのお仕事に関するワードは使わないようお願いします。特定につながらないよう、お気楽な話題でいきましょう。優しすぎる。工藤理子を守ってくれるんだね、ありがとう。あやかちゃんハートありがとう。優しい、もう私のことを守ってくれてるじゃないか。何、毎朝6時半からめっちゃ並んでる。朝、行ってみたい。でもご神官、ちょっとスクショ。あやかちゃんハートありがとう。あー有名なところか。ヨウくんレインボースターありがとう。
有名なところがいいよね。そのコウジさんハートありがとう。精神感ありがとう。先進感ご神感って言ってさ、どこに語が見えたんだろうね。コウジさんハートありがとう。あ、カマチョウ来た。先進感、先進感か。指揮をしても太りさん、ヤッホー、千万人ありがとう。行ってみたい。占いは私外れてるので、だいぶなんか結構広島で有名な占い師さんいるじゃないですか。町にいるんですよ。でも当たらなかったからさ。ミュウさん10ありがとう。私二十歳ではもう STU48 やめるって言われてたから。で二十歳ではまあその選抜に入るとか言われてたから。ミュウさんありがとう。1000円のやつ、あれ1000円だったのか。ならまあそんなもんだよね。1000円だよね。1000円クオリティか。セブンさん10、サバトラネコージハートありがとう。当たるとこってあるのかな。椎茸占いぐらいよ当たるの。モスコルさんパタパタありがとう。そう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 だよ。でさ、その1000円のとこにさ恋愛占ってくださいみたいな言ったらさ、あなたは占えませんみたいな、本当に占いたい内容ですかみたいな、なんか恋愛も何も悩んでないでしょみたいな、恋愛について悩んでないでしょって言われて、まあ確かにそうですねって。うん、ね、確かに当たってるって思わせる話術だよねあれ。まあそれは間違いないですって思って。あ、お役目頑張れ頑張れ。福ちゃんちパタパタ、シャンゴングさんパタパタありがとう。たくまさんパタパタありがとう。上からだよね。わかる、その通りになった気分になるよね占い聞いたら。めっちゃわかります。たくまさんパタパタ、え、これ、あ、面倒見がよくてリーダーシップがあるらしい。 そっから旦那オーディションでね。福ちゃんちパタパタありがとう。3月29日、え、もう全然みちゅさんじゃん。みちゅさんじゃん、なんで？あかりちゃんさんじゃん。ちょっとリーダーシップでみちゅさんが出ちゃった。あかりちゃんさんと私の占いは一緒になるからね。かなうちゃん、めーりこちのこと大好き、嬉しい、ありがとうかなうちゃん。トイさん10、まやちんさんハートありがとう。次マイカーリーダーなんて、そうだよ、私がなわけあるかい。私がリーダーだったらもう破滅だから。てかマイカーのリーダーになった人みんな辞めていくっていうジンクスあるから。でも誰になるだろうね、沖マイカー以外ありえなくない？お時間お役目、あー頑張って、長いね、健やかに。面倒見私いいかな。いいと思う。あ、昨日そういえば豚まん食べた、美味しかった、イケラだね。ちょっとじゃあリーダーにならない、優しいね。タガケイさんレインボースターファイトありがとう。
フリマルさんハート、福ちゃんちパタパタありがとう。パイじゃん。これすっごくなんか苦そうよ。お湯が少なかったみたい。激濃湯ができたから。チコリーダーないでしょ。ほら保守的に行くなら私は絶対ないよ。柔軟性本当。あでも私そうリコーダーになるわ。日向坂46さんありがとう。プラズマさん、コバさん、開かない、リコーダーになるね。ハー君パタパタありがとう。でも本当にオキさん辞めちゃうの嫌なんだけど。コーヒー、ミルクコーヒー、これ美味しいかな。いただきます。苦っ。苦っ。わたやんさんハート、みゃんこ先生ハート、ジェネさんテン、はーくんパタパタありがとう。馬じゃない、逃が逃げ、熱すぎないからそれだけはいい。砂糖いる、いるいる。でもないやん。ああるある。ジェネさんありがとう、コバさんハートありがとう。お砂糖入れた、ありがとう。私ウクレレ奏者なんで、ウクレレ奏者っていうのやばいね自分のこと。あーまだ飲める。飲める味になりました、うん、前髪切って視界は良好です。本当？今日はね時間に余裕があるからすごい嬉しい。昨日はお利口さんのこと心配して叱ってくれてありがとう。え？なんでよ。なんでよ。マルヒノさんハートありがとう。リコの名前占い、自分の世界がある女の子、優柔不断な一面もらしい。優柔不断じゃないから。わからん、どうやろ。そんな占ってくれたのにさ否定するひどいよね。私自分の世界あるのかな。まああるか、だからこんな感じなのか。タワーの許可、あそういうことか。そうだよ、うん、タワーは許可制だからね。でしかもちゃんと理由を述べるタワーじゃないとダメ。おう403日ありがとうございます。おめでとうありがとうってくれるの、ありがとう。ハチさんありがとう。キダル
マルヒノさん、ハチさん、ジェリーさん、ハートありがとう。ゴミゴミ結婚して、あー怖い。すっぴんだから可愛さゼロなんよ。ああ、うん、深海魚みたいだった。自虐がすごい。山ちゃんハートありがとう。チェリーさんバラありがとう。そっか、もし占いができたら嬉しいな。ラブミードゥーさん、うん、でもみんな応援してくれるかな。いや、応援してくれる人ばっかりすぎるから本当にありがたいけど。嘘、すっぴんでも可愛いって思ってくれるのは嬉しい。今日はちょっとドラッグストアに行ってひなさんにおすすめしてもらった化粧品を買う。そのまるままハートありがとう。駆け込む。お役目頑張れ。もうみんなお役目だよね。ああ。直人さんありがとう。パタパタ。仕事に戻ります。聞いてるんか。偉い。偉いよ。みんな。お仕事偉いです。じゃあ私もメイクをしていこうかな。いってらっしゃいます。え、金だるもうないのか。だからみんなパタパタなのね。寂しい、寂しすぎるにょ。うまっ。やっぱさ、私世界で一番何が好きかってヨーグルトがやっぱり大好きだったわ。ヨーグルト愛について。あと昨日とか今朝とかちゃんと筋トレしたよ。私ないんだね。安全に筋トレしたよ。いいな。8時間ぴったりじゃん。8時間にぴったりじゃん。いいなぁ。カニ食べ放題、しゃぶ用であったじゃん。食べたかった。カニ食べたい。もう13時過ぎてる。許さないかな。急にどうした。あら、2分なのね。りょうたくん、ハートありがとう。のびさん、ハートありがとう。ピサンゴレングさん、ありがとう。なんかタコだけ言ったらさ、なんかこのタコみたいな感じに聞こえるよ。そんなつもりで言ったわけじゃない。私一人何なら何ができるかな。タコ。もうクエルさん、ハートありがとう。ドラッピさん、パタパタありがとう。化粧水ですよ。それ、あ、
かさ、取らないといけないようなことあったかも。明日までだ。みんな教えてくれてありがとう。寒がりサンタ動画撮らなきゃ。どうも、寒がりサンタの工藤理子です。この度 STU48 になりました。いや逆逆、うん、健やかに。15時からキャンペーンが始まる。そっかそっか。ドラッピーさんパタパタありがとう。もうねいっぱいその何渋滞してるからね。ちょっとみんなありがたいことに渋滞させてくれてありがとうね。そう、提出物を忘れてた。明日までだった。忘れてないからね。まあ忘れてたんだけど、本当は大阪の日に撮りたかったなと思ってたんだけど、まああのスケジュールでは撮れない。そうそう、私の可愛さも重大。そうそうそう、今日はクッションファンデーションだけにしよう。眉毛をさ整えたいからさ、眉毛バサミが欲しい。姫さん、かわいい、ありがとう。うん。ん？喉痛いの？わいじゃん。まやじり？眉尻変だよね。私の そうなん？やっぱさ専用の眉毛バサミじゃないとダメなの？乾燥あんまり気になんないかも。しかも今日あんまそんな寒くないから、今から暖房入れたいとも思わんけ、よかったかも。寒くなくない？今日なんでなんだろう。
あ、そういうこと？この気候に慣れてしまったってこと？やばいじゃん。あさってから寒いってこと？めっちゃ嫌なんだけど。めっちゃ嫌なんだけど。ヤッシーさんハートありがとう。唇ガサガサなのは乾燥。それは乾燥だね。かなり乾燥です。おおお、マイナス続き予想、何最低気温マイナスいくとかあるん？やばいじゃん。クマがひどいんだよね。そりゃそうみたいな顔しとるね。寒いと大変だね。もう鏡も汚い。と今もう目がちっちゃいからアイラインも長く引く。ノンアラおめでとう。寝れたかなって。ありがとう。でもまあそんな寝れなかったよね。やっぱりワトヤンさんハートありがとう。眠るまでが長いよね私って。ありがとう気にかけてくれて。小人さん天ありがとう。でもノンアラっていうそのでもプレッシャーないのがいいよね。不眠症。うん。野菜食べなきゃ。私さ本当に
野菜というものを摂取してない。ちょっと焦り、じいさんパタパタよ。まあ牛肌は別にいいかなって感じですね。野菜大事だよね。バネさん10ありがとう。鍋食べに行く。一人前の鍋食べに行きたい。私お鍋ってさ、そのバネさん10ありがとう。お鍋さ、食べ放題系でしか行ったことないからさ、しゃぶしゃぶみたいな。鍋食べたいね。一人前の一人鍋。カラスさんハート、ザルうどんさん10ありがとう。もうコンビニでカットキャベツを買うしかないの。千切りキャベツ、それがいっか。確かに血糖値31、何何あれか、アイスクリームのある機械わかる、カチカチカチってするもんね。31行きたいな。結局なんかさ、クリスマスにさ、私なんか31のさケーキ食べたいと思ってたけどさ、クリスマスの日あれなんか私仕事してたよね。わかんない、忘れちゃった。そうだったような気がする。結局できなかったもんね。今年か、じゃあ今年のクリスマスか。バレンタインでもチョコ私作れないからな。イベント、そのね、イベント系配信するとなったら次はそのバレンタインじゃない。私バレンタインって言ってもチョコ作れん。巨人が目覚めた。クリスマスって何。アリさんありがとう。お一人様向けなお店あるかな。クリスマスまであと11ヶ月だね。やばー、クリコン楽しみ。確かにもう美味しいからね。
ストワンさん、天ありがとう、写メ会ありがとうね。2度目も読んじゃった、ラッキSTU メンバーで集まってチョコ作る、いいね。で私は1個するの、いいじゃん。目力すごいことになった。目力欲しいの今、全然さ、目にさあれなのよ、目が弱い最近。リップ買いたい、買えるんじゃなかろうか。うん、リットね、余裕あるから今日から気管下を切る血色か、ほら出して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 、目力がそうぜ、目力だよね、もう多分マイク間に合わなかった時の夢力、目力だそうぜぜつって、ちゃんとメンバー言うって言ってるけどマイクに乗ってないから、目力だそう、夢力マイクパフォーマンス頑張れ。マイクホールド、マイクホールド頑張れ、マイク管理しっかり。明日はね、洗濯をします。マジ？ショートコントに使える？他の歌詞でギャルだった。他だっ
声大丈夫、かなり大丈夫だよ。あー眠かった、さっきまでね。うん、思った。お話し会さ、結構みんな喉枯らしてる子多かったし、まあでも私もさ、クリスマスコンサートのクラスターでなんか喉やられた、やられたけどね。あれなんだった。小人さんありがとう。かわいそう、茶太郎さんありがとう。もうみんな過労です、過労、過労ですよ。わからんけど過労で喉カスカス。メイク完了。リップが欲しいです。本当にほじくってしか塗れないから。いくよ、こうこうやってこうほじくって塗ってる。そうそう、みんなカラーヘア。喉を隠ししてるって意味ね。水色魂さんありがとう。ハート。敬老の日。おっととさんかわいい、ありがとう。え。ラピュラピュラピュ。うん、まだほじくれそう。でももうほじくるの疲れちゃう。おっとっとさん可愛い、ありがとう。確かにみんな配信してて偉いよね、本当に。うわっ、うっぽさんミラボーありがとう。やば、神じゃん。どんな時も、どんな時もやん。今日なんかさ、たまごちゃんみたいじゃない？ぽさんちゃん、同じの絶対手に入るから頑張る。鴨志田さん、キダルトハート、キハさん、レインボースター、1233ありがとう。今からアイロンする。あ、ツヤが、ほら。確かにね。
でも入手絶対困難じゃないリップだから大丈夫と信じてる。ノブローさんありがとう。世界には愛しかないんだ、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 ないんだ。世界には愛しかない。なんか悲しみなんて。その時の空模様を誰に反対されても、それはそれがアイデンティティ小顔タンハートありがとう。ノーネームさん音符ありがとう。アイロンが温まるまで待ってます。お目目バッチリになってる？バッチリになりたいんだよ。なんかキラキラさせようかな。これでどうだ。わかる。私も小顔タンさんハート、ノーネームさん本当ありがとう。え、なんか言うんだか、ごめんなさい。めっちゃ世界には愛しかないの MV めっちゃ好き。私も3期生と話してる。お目目をミラボに。なんか肌荒れも落ち着きつつある。え、なんか素敵なコメントやん。リコちゃんお仕事で今キャパオーバーだなと感じた経験はありますか？全然ある、全然ある。あー、もうこれ以上やったらキャパシティがってなるけどね、不思議とオーバーしないんですよね。誰と？お嬢、壁島ゆいかちゃん、リア中で X に載せたノアミョン、ヒーちゃん、カナウちゃんかな今のところ。全然ある、全然ある。キャパオーバーですになるけど、割と私キャパシティ広いんか、いっぱいあるんかな。割と頑張れるよね、仕事ってなると。仕事が楽しいからかな。リカコさんハートありがとう。みんなは、あ、もうキャパオーバーだよってなる。ふうさんパタパタありがとう。ほんと常日頃
小顔たんかわいい、ありがとう。それは大変だ。何があった？でも確かに全然ある。早起き、朝遅すぎる、あ間違えた、朝早すぎると夜遅すぎるが、そのすぎるがね重なったら確かに、あちょっともうしんどいけど、まあ仕事なのでって確かになりますね。そしたらね、自律神経が乱れて本当に体に不調が出始めます。心よりなんかもう体に出てくるので、やばいやばいやばいってちょっと正そうと頑張る。でもさ、本当体に不調が出始めたら終わりじゃない？ね、寝ないとダメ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 。朝賀さん、気だる、ありがとう。ダメだね。食事したか？ウケる。したよ、バルサメスープ飲んだ。大阪でのケータリングで取ってきた春雨です。やっぱ睡眠大事ですね。うわ、自分のことを大事にしてくれる人がいるかいないかも大事、その現場にね。例えば大阪の話し会はまず現場のマネージャーさんからすごいもう大事にしてもらえたし、まあねね、マルルはおらんかったけど、まあねねがすごいヨーグルト、飲むヨーグルト買ってきてくれたり、すごい大事にしてくれたんで、すごいね、嬉しかった。不思議だね、似てた？本当？あ、え、そうよ、ちまきさ、売り切れててさ、私とぺちゃん運よくさ食べれたけどさ、即売り切れててさ、やんねえとかも食べたかったって言ってた。コージさん、ハートありがとう。え、嬉しいんだけど、不思議なねに注目してもらえたね。タンパク質、プロテイン飲みたいな。ゴーイチ食べたことない？え、めっちゃ美味しいよ。ぐらいさ、マジ私いなかったよね。おゆうさん、ハートありがとう。ホラーだったよね。見た今画面、えってマジすごかったよね。まつげと口ぐらいと髪の毛ぐらいしかさ、なんか判明できなかったよね。やばい、本来の姿がやばい、バレちゃう。やばい、ゾンビがバレちゃう。前髪がダサくなった。
っきり。そう、爪楊枝で確認、歯に挟まった確認を取るまでがちまきです。眩しすぎる笑顔だったのか。それはしょうがないな。そういうことか。シーハー配信好き？風さんありがとう。だってシーハーしないとさ喋れないじゃん。あれ本当に撮れないとさめちゃもう常にそのそこをさベロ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 しちゃう。わかる。見れなかった？いいよ。あ、シーハー配信？赤い目とかに残ってるんじゃない？無断転送って無断転載にされてるからしょるって。でも載ってないか。私のショールームなんてそんな需要ないか。あ、顔周り巻きたい。顔周り巻きたいな。いくよ。行ってみる。君とってね。負けない、負けない。負けおる、負けおる。寝癖。あ、でもね、私いつもこれで巻いてるんだよ。もうさ、いつもうまくいかないからさ。負けらんねえな。かわされた。いける。その時から貢ぎ癖があったってこと？貢ぎ癖。本当になんか好きになった相手にはとことん尽くすタイプだろうか。いいよね。髪長いの羨ましいな。本当に思ってる。あ、そう、ありがとう。なんか OK。 やっぱ表情作りの練習ね。舞台、私舞台女優だから、ほら表情作りの練習大事でしょ。髪があるのが羨ましい。どうした？
どうした急に。大丈夫だよ。紙がある、紙がないでそんな判断をされるような世界じゃないから。髪がある人用ない人用のトイレで分けられてないでしょ。ほら大丈夫。見てない、まだ見れてないよ。でも予告は見て、絶対面白いって思って。天然パーマいいじゃん。ゆかこさん、またまたありがとう。ハートありがとう。小顔炭酸ありがとう。ハートかわいい、嬉しいな。怖いものなんて何もない、昨日の光じゃなかった、希望の光だった。エステユで一番髪長いのはサコヒメカちゃんだよ。うちのサコヒメカでしょう。うちのサコヒメカはもうスーパーロングよ、あの子。青のすみか五条悟さん、ハートありがとう。さっきの光は何だったのか。昨日の光だったんだ。髪の毛がぺったんこになりました。髪のボリュームがなくなりました。いい意味だよ。私ね、ボリューミーすぎて嫌だからさ、それがコンプレックスだから。クドカイワの希望、嬉しい。ハシェの声が枯れてるんなら人魚姫になっちゃうんじゃない。ハシェが人魚に憧れてるから、人間のそのタコみたいなおばさんに声をちょっと上げちゃって人魚姫になっちゃうんだよ。人魚姫アリエルの逆バージョン。しっかり光を浴びてみよう。
ほっほっほ。よき人魚姫ってそういう話よ。人間になりたい人魚の女の子が人間になるためにはって、魔法使いのお人魚のその海の底の魔法使いのばあちゃんに頼んで声あげるから人間に戻るの、人間になるの。あ、ツヤ肌ツヤ肌、ポニョよ、ポニョになりたい。でも私多分ポニョ顔じゃない？唇でかっ私のアーシャさ、なんか歯を見せずに笑ってみてって言われたからみたいな感じにしたの。そしたらさ、もっと口角上げてって言われたから、ワンチャン私のアーシャがこれになってた説あるよ。やばっ。これやばいでしょやばすぎるでしょ。え、なんかプニプニなんだけど、ここ、うん、あとはこんぐらい、うん、もっと口角上げて、怖い、人ってこんな口角上がるんだね。やばい、もうボロボロだよこのズボン、私にいじめられて。次の足は次の足はこんな感じいく。来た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 、ほら光、ヒカハラ、光ハラスメント。ピカハラ、カピバラ、真顔にするかも。着替えようかな。カピバラ。カヤフィグね、これ。これ絶対買う。みんなと話すのがマジ世界で一番楽しい。ファントムさんありがとう。テン着替えてくる。お着替えたい、お着替えたい、超楽しくお着替えたい。
せろ。ろ、ろってなんだ。ちょっとチャクが閉まらんないけどアイドルの配信で出ないでほしい言葉、チャクが閉まらないけど OK。 チャク閉まった。紫、チャック言うよ。絶対にウッポさんだ。ほらウッポさんだ。ほら絶対にウッポさんだ。ほらウッパさんだ。ウッパ、ウッポさん。ふお、パンダさんだ。ハートありがとう。大熊猫はパンダでしょ。ゴミゴミさんハート、ケンタッキーさんパタパタ、ウッポさんほらミラボありがとう、ゴミゴミさんフリマロバカさん、クニちゃんありがとうハート、フォーユーさん、いっぱいハートありがとう。ゴミゴミさん、クニちゃん、フォーユーさん、だるま、ウッポさんほらミラボ、フォーユーさん、フリマロバカさん、キハさんありがとうハート、ひなとトラさん、マーシー、サンソンさん、みごみさん、ウッポさん、ミラボありがとう。3度目のミラボでよ。小人さん音符、キハさん、ゴミゴミさん、ケンキザキさん、小顔タンさん、小人さんミラボありがとう。ゴミゴミさん、キハさん、ひなとトラさん、おひかつ従事者さん、小人さんミラボありがとうミラボ特定、ウッポさんもミラボほらありがとう。4度目成田の新地ハートありがとう、ね、おいほじくりした、やん、ただいまみんなありがとう、ミラボーでつなげてくれて、ゴミゴミさん、パンダさん嬉しい、ありがとう。今来た、泣かないでよ全然。あ、まあまあ確かにすっぴんは見れなかった、すっぴんは見れなかった、すっぴんなんてそんないいものじゃないから、泣かない、泣かないで、大丈夫。にゃるたんさん、ハートありがとう。靴下の箱を、涙袋が可愛い、嬉しい、貢ぎ癖が出てしまっためっちゃ面白いやん。嬉しい、涙袋可愛い、ちょっとお目目可愛くなりたいから、今私今可愛くなりたい、やっぱあなたに、あなたの対してやっぱ一番可愛い女の子でありたいから。うん、蹴っちゃった。靴下履いてみた、靴も履いてみた、あ、この靴下も、靴の紐結んでる間にも、ウッポさんミラボありがとうやべえやつだな。成田のしんちハート、フリマロバカさんハート、佐藤のんすけさんかわいいありがとう、カーツ大佐ハートありがとう。ほんと他にいない、ちょっと自撮りしてメールタイムにしようよ。まだおはようメール送ってないから、みんな
SNS も更新してないからさ、みんなりょうこち起きてるかなって。証明写真ないように見えるからさ。紫とか紺が似合う、嬉しい。デニムだからワンちゃん紺、靴は水色だからめちゃめちゃ、うるさい私の服今日。水素さん誰もありがとう。自撮りの裏側、くしゃくしゃ。工藤こんなに可愛かったか、やばい整形疑惑生まれちゃう。整形するなら脂肪吸引する。新しく買ったデニム、あ、違う、前から持ってるピッチピチのスキニー。マリュ、ハートありがとう。それな、マジ整形疑惑、脂肪吸引したいな。可愛すぎ、嬉しい嬉しい。山猫坊主さん可愛い、ありがとう。あ、TVer でね見れるよね。4月、もう22、やばいね。帰ってきたら見る、嬉しい。そうだよ、アリちゃんさんと非常食としてグミをわけわけして食べてた。ね、そんな色の新しいの買ってもすぐに着ないタイプ、ちょっともったいぶるタイプ、やっぱちょっと大事だからね。ずる、私もなんかお腹空いてきたけど、もう朝ごはん食べてるから ちゃんと、うわ、ハゲ、ああハゲてたよ。ちゃんと野菜食べよう、サラダとか果物とか食べよう。
ね、多分確かにね、心のハゲ呼んだ、うん呼んだ違うよ、私のことよ、ここがハゲるのよ。確かにね、心の健康も、でもね私結構ヘルシーなものも好きなので、割と心の健康はね保ててるよ。ありがとう。メールタイム、みんないつもメール読んでくれてありがとう。ゴルフ可愛く映ってた？よかった。安心した。うわあ、え、今日カレーの日なの？よいしょ。おでこが広くなった？広くないでしょ。器が広いのよ。いたいた、肘が滑った。あ、12時42からしてるのか。もうそろそろ終わろうかな、もうそろそろ終わろうかなって思う。